届けいたしました。この曲なんか聞いたことあるなって思う方いらっしゃったと思うんですけれども、あの冬にコマーシャル、南アルプスの天然水のコマーシャルで流れていたりとか、あとスケートの浅田真央選手が結構滑って有名になったりとかで、何気なくいろんなところで部分部分流れてたり、身近なところでするんですね。にしても暑いですね、夏なので。ということで、そのまんまサマーという曲をお届けしたいと思います。この曲も歌瀬中出身の方なら、あ、これ知ってる、私遅刻しかけそうな時によく聞いてたわっていう方いらっしゃるかもしれません。また歌瀬中の近くに住んでる方もよく朝耳にしているかもしれないです。確実に私が卒業した数年前までは流れていました。お聴きください、サマーです。お送りしました。
歌せ中の朝の着席10分前になるとオルゴールバージョンでよく流れていました。分かった方いらっしゃいますかね。またこれは、90年代に、放送されていた映画の菊次郎の夏という映画でも使われていたそうです。私が一応生まれた後ですかね、菊次郎の夏できたのはらしいですが、全然身に覚えがありません。では次の曲移りましょうか。アンチンドメルメロディアンチンドメロディという曲なんですが、これも、アメリカの方の映画でゴーストニューヨークの幻というもので使われていた曲です。お聴きください。ニューヨークの幻よりアンチェンドメロディーをお送りいたしました。